営自転車の黒糸行き4分間です。白坂、豊原、黒田原、高久、終点黒糸の順に止まります。資源の両替駅は停車車がご利用いただけます。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。また、携帯電話はマナーモードに設定の上、通話をお控えください。ご協力をお願いします。まもなく発車します。1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。フロント向きワンローターです。
1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。
1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。黒磯行きワンマーカーです。1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。黒磯行きワンマーカーです。1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。黒磯行きワンマーカーです。
1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。黒磯行き1番カーです。1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。黒磯行き1番カーです。1両目の後ろのドアボタンを押してお乗りになり、整理券をお取りください。
ありがとうございました。まもなく終点、フロイトです。